20番線に到着の電車は7時18分発翼123号山形新庄行きと山彦123号仙台20番線から翼123号山形新庄行きと山彦123号仙台行きが発車いたします。次は大宮に停まります。山彦翼号ドア閉まります。20番線からはやて111号盛岡行きが発車いたします。次は大宮に停まります。黄色い線までお下がりください。はやて号閉まります。
1号車から7号車です。お待たせいたしました。20番線に到着の電車は7時38分発やまびこ125号仙台行きです。20番線からやまびこ125号仙台行き、まもなくの発車